全国的に続いている米の品薄、影響はこんなところにも。私たちがよく食べるせんべい、 100% 米を原料とするこのせんべいの製造や販売にも大きな影響が出ているといいます。瀬戸内市奥町にある創業70年以上の老舗製菓店畠山製菓。せんべいやおかきなど米を使った菓子を製造販売するこの会社では、原材料となる玄米の仕入れ価格の高騰に頭を抱えています。通常の時期に比べると約 1.5 倍くらいの価格まで上昇してまして、確保するのになかなか苦労したっていうのが今年の動きとしてはありました。去年、高温や少雨などの天候障害で米が不作に。そのため春先、1キロあたり200円前後だった玄米の価格は現在350円以上に。さらに今後は去年の倍以上の450円前後になる可能性もあるといいます。このため畠山製菓では商品の卸売価格をおよそ2割値上げしました。我々も企業努力で頑張れるところは頑張ってはきたんですけども、さすがにちょっと企業努力もここまで来ると限界かなというところで。県内の製造業者から聞かれた限界という言葉。そんな中、全国トップシェアを誇る亀田製菓では、この10月の1日からまた一部商品の値上げを実施するというようなところで。亀田製菓では商品に使用するアメリカ産の米の割合を増やすなどして品薄や値上げへの対策を取ってきましたが、苦渋の決断で10月から17品目で値上げを決定。さらにエネルギーや物流コストの上昇が追い打ちをかけ、出荷額を 9% から 22% 引き上げるといいます。今後の見通しについては、やはり昨年不作だったっていう影響もありまして、今期については農家さんの収穫の方も非常にいい方向に向かっているっていうふうには聞いておりますので、今年よりも厳しい状況にはならないだろうというような期待を持って、見守っているっていう、そういう状況にはなります。品薄と値上げの影響を受ける製造業者、暮らしに直結する令和の米騒動はいつまで続くのでしょうか。米の方もあと1年から2年ぐらいはストックありますので、それは大丈夫なんですけど、今年来年の仕入れるお米に関してはいくらかかるのかっていうのはまだわからないので、これからですね。岡山市内の米粉パン専門店大本工房でも今のところ影響はないものの、先行きは不透明と不安を隠せません。